こんにちは、ピコピコ OL です。今日はテレワークの時に作ってもよし、休日に作ってもよし、簡単パスタです。まずはバターで残り物のエレンギを炒めます。これは何でも、玉ねぎでも何でもいいです。その後塩と本だし半分、水を入れて炒めます。そして納豆はあらかじめ混ぜておきます。そして茹で上がったパスタをフライパンに入れて少し炒めてお皿に移します。はい、そして納豆となめたけですね。そして海苔をのせます。出来上がりです。いただきます。納豆は発酵食品ですので免疫力アップにも効果がありますし、とってもこれは簡単なのでおすすめです。ごちそうさまです。今日も最後までご視聴いただきありがとうございました。それでは皆さん、ごきげんよう。